おはようございます。今日の体調、1週間前ぐらいから風邪をひいてて、今日も声がこんなになってますが、昨日やっと薬をもらって飲み始めて、昨日から生理が始まってしまって、ちょっと気持ち悪かったりとかお腹痛かったりがあって、作業所を休みします。整形外科が朝しか空いてないんで、整形外科にも行きます。あとは火曜日水曜日が休みだったんで、そこで行ければよかったんだけど、雨降ってたり調子の悪さで自転車こがないで家でずっと閉じこもってたんで、2日間ちょっと風邪を治しつつ、でもちゃんと通院リハビリは行くっていう形を取らないと、で行ける日は作業所行くっていう 日にしないとちょっとダメかなって。しかも今のこの風邪でさ、他の人に移すのもあんまりなって思いながらなんだけど、体が痛いと何もできないから、ちょっと申し訳ないけど今日晴れてるし自転車飛ばしてリハビリに朝行ってこようと思います。リハビリも朝しか行ってないけど、それでもありがたいんで、9時は多分米から10時ぐらいに行こうかなって思ってます。髪がこんなに跳ねとってさ、ちょっとびっくりした。鶏のトサカみたいくない？寝起きの体調動画でした。またね。